鱗雲。宮沢賢治。空一面に青白い鱗雲が浮かび、月はその一切れに入って鈍い虹を掲げる。町の曲がり角の屋敷にある木は、聖鷹の梨の木で、高くその柔らかな葉を動かしているのだ。雲の切れ間に、せわしく青く瞬くやつは、それもなんだかわからない。今夜は本当にどうしたかな。8時ごろからどこでもみんな戸を閉めて、通りを一人も歩かない。お城の下の麦を干したらしいからくいの列に沿って、小さな犬が駆けてくる。重く流れる月光の底を、その小さな犬が尾を振ってくる。夜の赤砂利、陰影だけで出来上がった赤砂利の層。桜の梢は立派な寄せ木を遠い南の空に組み上げ、私はタバコよりも寂しく煙る地平線にかすかな涙を流す。町はまことに両岸の竜宮城、また東京の王子の夜であります。北上岸の聖番所の立て並べられた板の前を、小さな男の子がふいと歩く。それから鉄橋の石で畳んだ橋台が白くほのびかりして並び、私の心はどこかずっと遠くの方を慕っている。もう爪草の花が咲いた。そうだ、一面の爪草の花、青白い灯火を転じ、かすかな喜びをくゆらし、それから月光吸う爪草の花。小さなカブトムシがまっすぐに飛んできて、私の額に突き当たり、ひょろひょろ危うく落ちようとして、途方もない方へ飛び戻る。腹の向こうに、小さな男が立っている。銀の小人が立っている。横目でこっちを見ながら立っている。ニヤニヤ笑っている。ニヤニヤ笑って歌っている。銀の小人。南蛮鉄のカブトムシ。月の明かりも、爪草の灯す明かりも、目に入らず。草の匂いを飛び切って、人の額に突き当たり、慌ててよろよろ落ちるをやっと踏み止まり、急んで舵を立て直し、月の明かりも、爪草の灯す明かりも、目に入らず。
途方もない方に飛んでゆく。腹の向こうに銀の小人が消えてゆく。横目でこっちを見ながら腕を組んだまま消えてゆく。アカシアの梢に綿雲がいっぱいにかかる。その腹綿の鈍い月光の虹。それから小学校の窓ガラスが寂しく光り、昼間算術に立たされた子どもの小さな執念が、かわいい黒い幽霊になって、じっと窓から外を眺めている。空が晴れて、その磨かれた天瓦石の板の上を、貴族風の月と赤い火星とが、少しのきしりの声もなく滑ってゆく、巡ってゆく。